ハンドル・ホドルフスキーの映画、前回メルトポを紹介させてもらったんですけども、やっぱりこのホーリーマウンテン、聖なる山というこの映画がやっぱりたまらないですよね。僕はね、やっぱ最初にやっぱショッキングだったのは、まあ、いろんなシーンがあるんですけれども、例えば銃弾、男が、一人の男がこう撃たれる、そしてそこから普通だったら血が吹き出るんですけども、血が吹き出る代わりにそこから小鳥が出てくるんですね。そして魂がこう抜けていくように、そこから鳩がこう空へ飛び立っていくっていうような、そういう映像のシーンがあるわけですね。なんか普通だったら、あのそこのところでそういうような、あの血であるとかそういう内臓とかを出すところを、その、まあ、本当にポエトリカルな、ね、表現で、まあ、グッときちゃうわけですね。これは一人の男がこの、なんていうかな、聖なる山へ登っていって、まあ、そういう秘密という、宇宙の秘密みたいなものを手に入れていくっていうような映画なんですけども、最後に大どんでん返しがあります。でその大どんでん返しを見て、みんなこの映画最低っていう人たち多いんですけど、僕は最低も含めて最高